これ書きました。これパチって書いてあるところをカットします。で、この点っていうところは使うところです。じゃあ今から今からパチって書いてあるところをカットしていきます。これカットできました。溶接ですね。